毎日がお正月、どうもジンです。皆さんサーフィンしてますか？はい、ということで、本日ですね、JJ パーク爆風の中京都に来ております。はい、京都に来てます。まあ、なんで京都に来てるかっていうと、紆余曲折あって何から喋っていいか分かんないんですけれども、騙されました。はい、騙されました。はい、僕ですね、今八丁のあのビーチに来てるんですけれども、雨の中、今一人です。はい、雨降ってきました。はい、今一人でございます。はい、で、あ、すごい雨ですねこれ。ちょっと雨の中今一人で撮影してます。僕を呼び出したね、ある親子がいるんですけど、その親子はいません。はい、今いないんですね。僕を呼び出したね、この張本人がいないんですよね。はい、騙されました。はい、まあ、皆さんもご存知のね、あの親子がですね、まあ、本来ここにいるはずなんですけど、まあ、僕のがなぜか早くねいるっていう、まあ、現象が起きてるんですね。もちろんね、なんで JJ パーク正月休みでもねえのに、そんな京都にいるんだという話になると思いますけれども、まあ、僕もですね、今日、遊んでたわけではありません。仕事して、ちゃんとここまで来ております。はい、今もう夕方でございます。はい、明日僕仕事でございます。はい、ね、皆さんと同じもう正月休み明けております。はい、親子とはね、ちょっと僕は違うので、そう自由なわけじゃないんですけれども、来ました。親子がですね、伊良湖に来るということで、まあ、もちろんね、僕はアテンドするということで、ちょっと段取りをしていたんですけれども、まあ、波がないということで、僕はですね、八丁浜に、行くということで、こういうね、まあ、トラブルもありつつ、まあ、やっていくのが YouTuber だなということで、まあ、親子のね、行動力がすごいんですけれども、なぜか僕も、そこにね巻き込まれたということになります。はい、まあ、僕はですね、まあ、先ほどね、2024年のね、毎日がお正月なんてことは言ってましたけど、僕の今年のね、2024年をね、こう飾る言葉として、即断即決即行動ということで、ユニクロのね、社長が使ってる言葉を、ちょっと引用させていただいて、今年はそういう思いで動こうかなと思ってます。なので、まあ、今回この八丁に行くっていうのもね、僕の中では即断即決即行動ということで、仕事ね、明日もあるし、今日も午前中仕事だったんですけど、来ましたということで、まあ、ちょっとね、波はですね、まあ、すごいブンブンの風で、ちょっとこれサーフィンやれないんじゃないかっていうね、コンディションなので、これやるのかなって感じなんですけど、まあ、ただですね、一応なんですけど、まあ、この後ね、例の親子がですね、まあ、おもてなしをしてくれるということで、まあ、ちょっと僕はね、はるばる来たんですけれども、ちょっとサーフィン一応やるつもりではいるんですけど、ちょっとね、親子をとりあえず待ちたいと思います。はい、はぁ、来ちゃったよ京都。はい、ちょっと雨止んだんで、まあ、頭オーバーですね。頭オーバーのビッグセットです。はい、ということで、とりあえず待ちます。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。おめでとうございます。はい、何分ぐらい前に着いたんですか？本当に今ぐらい。うわー、コンディション最高じゃないですか。うん、なんか結構ライディングできそう。いや、奥はいいよ。オトン、これこそオトンウェーブって感じ。オトンウェーブではない。俺、でもしかも雨だしさ、もう GoPro 出て一応にやってみて、俺ちょっと待って。ちょっと待って。でもアウトいい波はあれ取るよ、マジ。上級者ならこれ全然いける。あれマジハード、マジハード。いいよ、早くゴー。レッツゴー。
消えました。はい、動画が消えました。はい、今日ね、サーフィンやったね、ポイントでの GoPro での映像が1本しか、動画撮れてませんでした。はい、なので今緊急で動画回します。はい、切れてます。はい、完全に切れてますね。はい、僕はGoPro の会社に電話します、今から。はい、なんか話を聞く分に、嵐くんもちょっとこれ痛い目見てるらしいんで、いや僕信じられないですね。ここまで来て、まあ、こんな目に遭うと思ってないんで、はい、徹底的に戦います。はい、ということでちょっと今から僕の温泉入浴シーンどうぞご覧ください。すいませんでした。さあ今サクッて1時間ぐらい出ましたけど、このポイントめちゃくちゃいいですね。砂が出てて多分今すごい地形がいいみたいです。いやありがとうございました。さあじゃあ嵐のとこ戻りますか。ハッチョどうだった？ハッチョ、うん、起き出れんだ。それ見ろ。俺さ正直言っていい、うん、逆に言わせてもらった、うん、先に言えば、うん、こんな安全な波でやりに来てないから。そうなのよ。だから俺はすげえなと思ったの。あの波で、で、あのアウトに出て、俺はサーフィンする。プロサーファー。そして YouTuber の鏡だと、俺は思ったんですよ。うん、でも、沖出てない。沖出てない。沖出てませんこの人。挑戦したことが大事やろ。で悔しいからやべやべ戻ってきて。なんかかっこいいもの。悔しいから戻ってきて。ドキュメンタリー撮りたくなってきた。沖出てない。悔しいからターンしてくれ。いってらっしゃい。波最高だぜって絶対言うと思います。つまんねえ。あ、お疲れ様です。お疲れ様でした。嵐君、はい、でね、初めから JJ パークの言うこと聞いとくんすよ。いやいや、え、いや、まあ普通にサービスするならね。大きい出てない。もう負け惜しみしないでくださいよ。ねえ、まあ俺はちょっと、ま、逃げました。はい、自分はプロとしてね、ダブルのプロとして、そう、 YouTuber と、はい、サーファーね、プロサーファーのプロとして、はい、あの波行くと。じゃあ俺は素人。あ、まあでもね。大きい出てない。じゃん、ということで今ですね、おとんがチェックインに向かったんですけど、ここやばすぎます。ここもうここ区画が一角全部ビラが立ち並んでます。もうね、ちょっとした団地ですね。やばすぎます。マリントピアザスイートヒルトップだそうです。さあチェックインどうなるんでしょうか。嵐くん、すでにもう編集しております。嵐くん、もうじゃあ行きましょうか。行きましょう。これやばすぎだから、さあ行ってみましょう。何これ、2部屋あるんですけど、やっば、うわ、プールがある。何これ、えっく、え、温水、温水、温水、うっ、冷てぇ。なんじゃここ。見てこれ。こっちなんかある。うわ、うわ、うわ、すげえ、すげえ。なにここ。ちょっとすごすぎて。マジ、ぐ、マジで。え、嘘じゃない？これ嘘じゃない？現実。現実。うわ、あったけ、ぐぐちょっと、なになになに、男さんに何しに来たここに、マジで。やステンレース、ステンレースのこのカウンター、ステンレースのこのカウンター、見てこのビュー。お、天の橋立てやぞ、天の橋立て。見てくれよこれ。おい、どないなっとんや、マジ村田嵐。ちょ、お風呂見たくない？お風呂見よう。やっぱお風呂や。お風呂どこや。あ、お風呂でもビューがあれかもしれん。
うわ、えぐ。うるさい。いやいや、だけどこれえぐいと普通だよ。俺これ以下は暮らしたことない。一番えぐかったわ、おとんが。もうタイルじゃないですから。うん、まず下が。大理石、伊達神事。はい。うん、わ。これ24番。お、床がいっていいですか。はい。ああ指入れちゃった、湯変えてくれる。でも人間これさ、男3人で来るとこじゃないですね。これ男3人っていうのがちょっとなんか違うな。これもこれやろ。まあまあこれもこれなんだけど、ちょっとベッドルーム見よう。あ、ベッドルーム見ますか。ビュー見る、まずビュー。こんなんでビビったらさ、これプライベートなプールだよ僕ら。いやもうね、あそこにあんな、いやこれ明日の朝マジで見たい。あそこに他にリビングがある。あれもこれ見てこれ、全然映り、これをね、やばすぎてしびれてる、マジで。ていうか、俺は普通だもん。なんかな。なんかこれでさ、なんか舞い上がってるから、まあ、確かわいいなと思って。ごめんなさい、まだ若造でしょ。なんか今回ちょっと狭いよな、いつもと思うと。狭いこれ、ギャグ分かってくれない人じゃないと、まあ、きついよ。あ、また嫌なやつになって自慢だとか言われる。尖りすぎてる。革ジャン着て、革ジャン着て尖りすぎてるんだよな最近。まずスイートなんですよ、うん、これ全部、はい、スイートを見下ろしてる。スイート、そうなんだよ。え、待って、これミンターのフェールじゃないん。違う、僕ら、違う、僕らだけだよ。これが特別なスイートなの。みんなでシェアかと思って。違う、これ我らのプールやん。そう、これだから俺誰か入ったらすぐ見つかるもん。またもう一旦落ち着かせてくれ。俺がここにいるのがなんかすごいちょっとなんかそわそわする。いていいのかなみたいな。おとんが雑魚寝でいいんですか。もちろん。そこはなんか謙虚なんですよ、はい、ああいうところとがるんですけど、はい、狭いだと か、はい、なんかこんなんはお湯変えろとか、こんなんは普通だとか言うんですけど、ああいうところはもう畳で寝るみたいなあるんです。今日の日はちょっと狭めだね。いや、これ俺らはいいけど、うん、大丈夫なの。でもこれいつもよりちょっと小さめかな。家の3分の1？うん、うちもうちょっと広いもんな。混ざれてよかったです、とにかく。いやでも来てくれて嬉しい。3時間半頑張って運転した甲斐あった。でもこれマジにいいでしょ。いい、うん、ほんとあそこのプールで泳ぎたかったね。な、水だ、水。冷たい。ディナー楽しみにしよう。ディナーちょっと行きましょうか。はい、ちょっとですね、今から、お食事が来るそうなので、こんな、いつもと違う感じでちょっと撮ってるんですけど。バック朝倉に来る。え、そう、朝倉未来じゃないこれ。いや、まあこっちではですね、はい、嵐くんとおとんが、まあ、こんな感じでやってるんですけど、はい、僕だけ朝倉未来状態です。はい、まあ僕先ほどね、皆さんにも話しましたけど、即断即決即行動っていうのが、まあ、こういうところに来れる秘訣なのかなって、個人的には思います。はい、もう嵐たちがイラゴから帰ると言って、もう八丁行くからジンジンどうすんのと言われて、じゃあ行くわと、俺も行くわって言えるところですかね。はい、いやでも本当にこの二人には感謝ですね。でまさか来るとは思わんくて。え、何、まさか来ると思わない。あれ、僕ちょっと察しが悪かったっすか。家建てたから遊びにおいてって。はい、本当に来ちゃったって。まあ音はねこう言ってますけど、まあ、来て嬉しいっていうことだと思います、ね、まあでもいいんだよ、はい。大したとこじゃないから。ああですね、はい、僕には大したことあるんですけどね、はい、でおとんに、こちら山本屋、これはですね山本屋本店の方かな、うん、山本屋本店です。はい、山本屋ってね2個あるんですよ実は。知ってました、味噌煮込み。そうなんですよ。でこれもともと兄弟でやってたのをまあいろいろ理由があって分裂して、山本屋総本家と山本屋っていう2つあります。え、どっちが本物？どっちも本物なんですよ。ですけど僕はこの山本屋本店のが好きです。あの中日ビルの1階、中日ビルの1階どっちなんだろうな。あれが一番本当じゃん。
あれは総本家かな。あれ一番うまいし、あれちょっと高いよ値段。あの皿で食べるじゃん。皿に穴がない。そう、よく知ってますね。熱いから皿にこう移すんですよ。ということで、まあ、おとんがね、散々ね味噌煮込み食べたいって言ってたんで、こちら買って上納しました。これのおかげで今日このビラ泊まれるんで、はい、なるほどね。あと今からカニも食えるんで、はい、うどん様様ってことで、じゃあちょっとあのカニ楽しみに待ってます。やっばー、これえ、これやばやば、全部これ生じゃん。松葉ガニで生で食うでやるし、鍋までこれ松葉ガニ、あっくん上流階級だ、ありがとう。本当ごめん、いつも踊りすぎて、うん、家でこんな感じだよな。キー言うなすごい。京都サーフからのこれもやる。京都サーフもいけるし、もう福井南サーフいける。そう、これさ、本当にこれ過去一すごいと思う。見てください、カニ食べまーす。マジで YouTube 向いてるよ。うまいなこれ。ちょっとシャブシャブ、シャブシャブ、おおおお、見せてこれ、見てこれ、やばっ、ね、おい、これ鼻開いたよ。見てからのからのちょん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 イワシのこれこれマジに、ジンジンどうやってとうまいことできんの。なんでジンジンこんなことできるの。カニ大好きなんですよ。いや絶対すんのがうまいわ。うわ、茹でるとめっちゃうまいね。なにこれ。ちょ、綺麗に取ったやつ1個さ、これ取ろうよ、うまそうに見える。カニ味噌うまっ。乾杯。カニいただきました。ごちまる水産、よいしょ。最高です。しかもこれ別室なんですよ。さあこっちから母屋に行きます。サーム、あーこれ寒すぎるやん。さあこっから別室から、さあ母屋に帰ってきました。母屋はね、暖炉がついてるんですよ。わ、最高ですね。見てください、めっちゃあったかいやん暖炉。なにこれ、暖炉やば、やっば。見てくださいこの暖炉。GoPro の映像やっぱり一本もなくて、いやーちょっとめちゃくちゃ落ち込んでますね正直。いやー、あのポイントすごい波良くて、もう個人的には、いやもう初乗りで、しかもいい波乗れたんですよ。ライトも2ターンぐらい思いっきりいいセットも乗させてもらって、いやーローカルの人にもね、いい波譲ってもらったんで、ちょっと悔しいですね。いや、すげえいい波だったし、フロントレギュラーだったんですけど、全部オールレギュラーで、もう今すげえ地形も決まってるみたいで、いや1本でもね、動画お届けしたいなと思って、1本動画あの僕がパソコンに取り込んだ時にあったんですけど、 GoPro にもう1回 SD の戻したらなんかまた消えちゃって、もうマジだなと思って、もう落ち込みました。まあ嵐くんね、たまにあるよって言ってたんで、まあしょうがないことなのかなと思ってましたけど、まあそんなこんなでこの温泉ね、ちょっと癒してもらって、まあ今回ちょっと僕の動画に関してはライディングはないんですけど、まあお見せできたのはこの温泉ショットってとこで、はい、もう尺がないんで、もう本当は撮るつもりなかったですけど、まあ おっさん一人の温泉ショットになりました。はい、いやーショックマジで。まあカニ食べれたんでね、まあチャラです。はい、あらした。はい、こんにちは。はいはい、はい、ということで、はい、まあこんな本当お風呂、これ今お風呂なんですけど、はい、これ窓開いてます。
ちなみにこっちもちょっとこうまだ開けれるんですけど、ちょっと今こっち開けて、はい、はい、嵐と二人で今何時間入ってますか。いやもう1話行ったな。え1話行ったよ。人事はもう2時間ぐらい入ってるよ。俺2行った、行ってないか、1半。いやでも俺と嵐で1話行ったな。行ったよ。ってことは俺1 14 145だな。行っとるよ。まあ2だな。そうやな。もうじゃあ12時ぐらいじゃない今。やばいって。11時やな。編集まだあるって。風呂こんなゆっくり入るの久々じゃん。そうっすね。ねえ、はい、いつもだいたいさ外の風呂行くとさチャッと入ってチャッと出るみたいな感じだったよ。そうやな。ねえ、うん、村竹と行ったら。いやそうよ。ねえ個人的にはあの楽しい時間を過ごさせていただきました。いやなんか楽しかったっすよ。あ本当に。だって17歳離れとるやん。そうっすね。なかなかねこういないじゃないですか。え、いる？他にいる？17歳後の連れ。連れはおらん。え、誰がおる？じゃあ逆に。連れはおらん。連れは、え、連れなの一応。連れやろ。まあまあ、当たり前やろ、まあまあまあ、俺もおとん連れみたいなもんだね。まあね。おとんと21歳とか。おとんと、そうね、21歳だね。そうやな。まあ連れみたいな。号泣でしょ？ほとんど。そうそうそう。でも21だもん。でももうほんとここと一緒なのよ。そうやな。感覚は。うん。なんか兄みたいなもんっすね。まあまあまあ、おるけどな、兄。おるけどね、うん、ちょっと年近いしな。ちょ兄貴親戚のおじちゃんみたいな、お兄ちゃんみたいな感じじゃない。いやもうちょい距離近いかも。もうちょい近い、うん、まあまあと思うでしょ。結構プライベート話しますよね。確かにね。ちょっと逆にカメラないとプライベート話しかしてねえよ。確かにね。マジで、まあ、大体カメラ回せないことしかね。そうよ。言ってないですね。それが男ってもんや。そうっすね。ちなみにカニはもうそこのすぐ外の離れなので。なあ、もう写真だけ見たら店の個室みたいな。そうそうそう、お店じゃないですからね。ここのヴィラのあの別邸、別宅みたいなもんですからね。敷地内やもん。敷地内別宅みたいな。すごくない？玄関出てまた玄関その反対側にありますからね。なあ、半端じゃない。倉庫行くようなもんやん。いや倉庫じゃないもんな。もう部屋やもんな。部屋でクーラーついてていろりがあって、あんな寝れて編集もできるもんな。俺むしろあそこで寝るのかなと思ってたの初め。そしたらめっちゃいいベッドがあってさ、こっちに。そうやな、うん、いやでもまだみんな朝の景色を見てください。そうですね。あの多分おそらくオーシャンビューなところが天の橋立が見えるんで、うん、そっちも見たいね。あのプールの向こう、はい、さらに向こうね、はいはい、見てください、はい、ということでじゃあ今日はとりあえずね、はい、京都1日目終わりです。GoPro データ紛失おめでとうございました。いやもう本当にファッケン GoPro。 自分最近ハマってる番組、うん、愛席食堂。もうそれやなっても鉄板じゃん。まあね。何が好きなの愛席の。誰の回かって、うん、ラッパーのリョフカルマ。あ、おもろい。めっちゃおもろい。あ、俺見るわ。じゃあリョフ見た方がいい、うん、見るわ。こうやって愛席しに行くやん、うん、で、愛席しに行った時にこう自分の今の気持ちでラップフリース即興でラップするやん。はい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 。で、ロフカルマってフリースタイルバトルでめっちゃ王じゃない。まあね。で、すごいから、うん、で愛知出身だからね。そう、うん、で、何々に、うん、何々でみたいなラップするやん、うんうん、で、ロフカルマがその日めっちゃ調子悪っぽくて。で、ラップフリースタイル中に、うん、何々、あ、ちょっと待ってくださいとか言って、うん、で、千鳥が、うん、ちょっと待てってやって、うん、これなら俺でもできるみたいな。ちょっと見ます、うん、はい、ということで皆さんネットフリックスだったっけ。あれネットフリアベマもある。アベマは最新話しかない。あー、じゃああれがあるかもしれん。アマプラ。あ、そうやな、うん、それもある。アマプラ行ってらっしゃい。あらした、あらした。